努力、二に根性、三死がなくて五になっちゃう。はい、なっちゃんこと平島なつみです。最近泣いたのはいつですか？最近泣いたのは伝線歌の歌を、うんうん、僕の花を皆さんの前で歌って、うん、その後吐けた時に泣いちゃいました。なんで泣いちゃったんですか？緊張してて、うん、でもステージでは泣いちゃいけないっていうのはルールだったんで、うんうん、吐けたし、来た瞬間に緊張が取れて、うん、もうわーって、うん、え、一人で歌った？一人でです。あー、もう歌下手なのにね、なんで私にするのみたいな。人生ミスでしたよね。そんなこと言う。もうなっちゃんといえば元気だけど実は泣き虫っていうイメージが最初の頃とかさ、よく泣いてたじゃん。泣いてましたね、うん。あの A の時はからかわれるのがすっごく嫌で、うん、あの、あ、冗談だって受け止められなくて、うん、全部本気に受け止めて、うん、あ、なっちゃん泣いちゃう泣いちゃうって言われると泣いちゃうんですよ。今泣かなくなったのは大人になったからかな。じゃあ、やっぱり B に来て、うん、あの、やっぱみんなのお手本になんなきゃいけないし、うん、あんま泣いてばっかいられないし、だから久しぶりに A の子に会うと、うん、ちょっとうってくる時もあるけど、でも、うん、そうですね、昔よりは泣かなくなりました、うんうん、あ、ほんと、平島なつみさんのインタビューでした。ありがとうございました。バイバイ。